皆さんこんにちは。史上最も環境に優しい大会を目標に掲げるパリ組織委員会は、環境に配慮した措置が至る所で目立っているのですが、そのせいでパリ五輪の選手村があまりにもひどいと選手から苦情が出続けています。そんなパリ五輪選手村を脱出し、超豪華クルーズ船選手村で快適に過ごしている選手もいるそうです。今回は快適な豪華客船の上で夜のオリンピックを楽しんでいる選手たちに注目していきます。ぜひ最後までご覧ください。競技を通して競い合うのはもちろん、オリンピックは世界の一流アスリートたちにとって貴重な出会いの場となっています。そんなオリンピックでの選手村での出来事でひっそりと話題になるのが選手たちのセックス事情についてです。パリ五輪もその例に漏れず、選手村では大量のコンドームが無料配布されています。避妊具が配られる理由として、公式的には避妊具の配布は啓発用であり、世界中の選手がコンドームを持って帰れば性感染症防止精神が広まるという考えからのようですが、今回のパリ五輪でも約1万4000人の選手とスタッフに対し22万個もの避妊具が配られ、実際には選手の性行為用だと言われています。アスリート同士の出会いと名クラブを五輪の組織委員会は強力にバックアップしているようです。生涯トレーニング付けのトップアスリートたちにとって日常から解放されるオリンピック選手村は特別な空間なのでしょうね。しかし愛を育むためには選手村の環境があまりに過酷すぎると話題になっています。問題となっているのはエアコン不足による猛烈な暑さ。環境に優しい大会を目指すパリ五輪の選手村では、各室の冷房に地下水を活用した床下冷房を採用されており、扇風機はあるもののエアコンは設置されておらず、各国の代表選手から暑すぎると悲鳴が上がっているそうです。また暑さ以外にも食事内容のひどさについて注目されています。パリ五輪では CO2 排出量や動物福祉の観点から、肉料理や乳製品料理ではなく野菜や豆、穀物を中心としたメニューが多く組まれたビーガン食が採用されています。しかしより多くの食材からバランスよくエネルギーを得なければならない選手たちにとって、ビーガン食中心の食生活は酷。イギリス代表男子競泳のアダム・ピーティ選手は、環境への配慮は選手にとって罰みたいなもの。僕は肉が食べたいし、競技で活躍するにも肉が必要。なぜ強制されるのかと、地元産やオーガニック、有機食材にこだわり、肉類を減らしてベジタリアンの選択肢を多くしたという食事に不満を爆発させていました。ドイツ代表男子ホッケーのクリストファー・リュール選手も、控えめに言っても食事のレベルは最悪だ。アメリカ代表女子体操エズリ・リベラ選手も、食堂で食べているものは美味しいとは言えないと食に対し苦言を呈しました。多くの苦情により調理運営業者は不足した食品の量を増やしたようですが、間に合っていないのでしょうね。さらにピーティ選手によると、食事の魚の中には虫が入っていたとも。どんな虫だったのかは明らかにされていませんが、この苦情を訴えたピーティ選手は、虫についてワームと表現しており、アニサキスのような寄生虫を示している可能性もあります。もし入っていたのがアニサキスで気がつかずに食べてしまっていたとしたら、食中毒を引き起こし競技どころじゃなくなってしまうところでした。わずかに用意された肉料理に関しても、競泳の男子 100m 自由形と男子 4×100m メドレーリレーで2冠を達成した中国のバンテンラク選手は、何と言えばいいのか、ここの食べ物は本当にひどいですと強調し、唯一の調味料は塩。出来上がった肉は木をかじっているみたいで、調味料を足したいと思っても調味料がないんですと一刀両断。美食の国として知られるフランスなのに、この状況には驚きです。たくさんの選手が不満を爆発させる食事内容、食事メニューが豆腐などのビーガン食に偏っていては勢力が減退してしまい、オリンピック本番中はもちろん夜のオリンピックでも力を発揮できません。また選手村といえばサステナブルだからという理由で
段ボールでできたフレームのベッドを採用しています。使用後は段ボールもマットレスも 100% リサイクル可能だそう。段ボールベッドはツインサイズ、十分の広さですが、体の大きなアスリートにとっては1人分の大きさしかありません。このような点から選手村でのベッドはアンチセックスベッドと揶揄されており、アスリートに耐久性への不安を感じさせるという狙いもあるのだと言われていました。このように劣悪な環境下で十分に愛を育むことが厳しい選手村。一方でパリ五輪のサーフィン選手が滞在しているのは豪華なクルーズ船選手村でした。パリ五輪に出場するペルーのサーファールカ・メシナス選手はタヒチの競技場から45分の距離にあるクルーズ船での生活を公開していました。サーフィンはパリから15000km 離れた南太平洋のフランス領ポリネシアのタヒチで開かれます。そのため選手向け宿舎として超大型クルーズ船を使っているようです。この船はスパとジムを備えており、100室を超える客室に約230人の乗客を収容できるんだとか。デイリーメールによると、サーフィン選手らはガラス窓を通じて海風を満喫できる個人の部屋に滞在しながら大会に臨むそう。船上のサンベッドに横になり、南太平洋の日差しも楽しむことができるそうです。選手らは船内のバー、ダンスホール、タトゥーサービス、卓球場などを利用しているそうで、選手らは SNS を通じて船上選手村をパーティーボートと自慢しています。メシナス選手は食べ物もよく卓球もできるなどやることが多い。サーフィンをするためにいつでも船から出ることもできると話しています。また彼はベッドも安らかだ。唯一の短所は風が吹いて波が打ちつけられ船が揺れると寝られなくなることと付け加えました。あんな劣悪な環境の選手村でもセックスパーティーが繰り広げられているのですから、快適な豪華客船場となればもう大盛り上がりでしょうね。選手村のサステナブルベッドと違い、パーティーボートのベッドは安らかだそうなので大変はかどるのではないでしょうか。またうだるような暑さからは解放され、船の上で潮風を浴びながらというロマンティックな雰囲気であっという間に夜が明けそうです。個人差はあるものの、人によってはセックスがいい気晴らしになったりストレス解消になったり試合前に自尊心を高める機能を果たしたりするので、スポーツ選手にとって良い影響ばかりです。サステナブルもいいですが、アスリートたちにとっては一生に一度の晴れ舞台、パーティーボートを見習ってもっと快適な空間になるよう努力するべきでしたね。最後までご視聴いただきありがとうございます。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録、高評価もぜひお願いします。それではまた。